皆さんこんにちは。モーターサイクルプロフェッサーの誰も教えてくれないバイクの秘密、バイク教室です。今回はですね、立ちゴケについて解説したいなと思います。特にね、初心者ね、もう立ちゴケってもう恐怖以外のね、何者でもないです。皆さんも経験あると思いますが、私もですね、バイク歴40数年になりますが、人生でですね3回ほど立ちゴケしたことがあります。中にはですね、俺何もしないのになんで立ちゴケるのというようなこともありました。皆さんもね、中には同じような経験されたことがある方、どうですかね、おられませんかね。バイクはね、立ちゴケする理由いろいろあります。まあ、バイクはこけるのは当たり前だろう。まあ確かにそうです。まあ気をつけましょう、ね、身長が低い人はね、少し不利かもしれません。特にね、大きな理由は2つあります。1つはね、エンスト、まあ、急ブレーキも含めてですけども、まあ、急減速、つまり失速することですね。そうすることでバイク自身がバランスを取ることができなくなって立ちゴケます。そしてもう一つあります。それは実はトレルなんですね。これ知ってる人どうですかね、いますかね。はい、まあ、エンストについてはね、皆さんもね、経験あるかと思います、ね、特にね、 U ターンとか低速時に、ね、エンストや急ブレーキかけると、まあ、失速して、ね、バランスを簡単に崩す、ね、まあ、というかバランスを取り戻すことができなくなって、立ちゴケてしまうわけですね。まあ、前輪のね、接地点、後輪の接地点、そして重心の向き、これが重なるとバランス取れるわけですけども、低速ではね、簡単にこれがずれて回復しなくなって、ね、立ちゴケしてしまいます。トレルについてはね、言うまでもないと思いますが、ステアリング軸の延長線上と、ね、地面交わったところ、そしてタイヤの接地点、この距離ですね、これがトレルです。上から見ると、まあ、こんな感じになって、まあ、ここがトレールですね。で、このね、時、まあ、停止時ですね、ハンドルをまっすぐにしてればですね、ね、タイヤの接地点、これの接地点、重心の向き、これね、きれいに直線に重なってますんで、バランスが取れてると思います。しかしここでですね、停止時に例えばね、ハンドルを切ったとしましょう。またはですね、ハンドルから手を離すと、ね、ちょっとバイクがふらついた時にセルスターが入っちゃうんですね。そうすると勝手にハンドルがプッと切れちゃう、そういうことがあります。そうすると何が起こるのか、ね、この場合ハンドルは右にね、切ったとしましょう、切れたとします。そうすると幾何学的には前輪の接地点は左に移動することになります。現実にはですね、タイヤと地面の間には摩擦がありますんで、この接地点は、ね、こんな左に動いたりしません。そうすると作用反作用で、ね、バイクが右に動くんですよ。つまり前輪の接地点、後輪の接地点に対して重力の向きが、重心の向きが、ね、右側へ移動してしまう。結果的にバランスを崩して立ちゴケになってしまうと。特に手を離してるときはですね、ちょっとふらついただけでセルスターでハンドルが切り始めます。そうするとふらついてさらに傾きます。するとさらにセルスターが入ってハンドルが切れて、ね、どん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 悪い方にで、最後は立ちゴケてしまうということが、まあ一瞬にして起こるわけですけども、これが立ちゴケの原因になってます。はい、ちょっとまとめていきます。立ちゴケの原因はね、エンストや急減速、急ブレーキ、ね、など失速することでバランスを回復することができなくなって立ちゴケます。そしてもう一つはね、トレールがあるがゆえにハンドルを切ることで、ね、バランスを崩して立ちゴケてしまう。もちろんね、まっすぐ立ってハンドルもまっすぐしてエンストもしなければね、立ちゴケしません。ということでですね、立ちゴケの予防としましてはですね、特に停車中、ね、発進停止時、この時にエンストしないようにクラッチ操作、スロットルワークを慎重にするとともにですね、今ギアが一速に入っているということをしっかり確認して、運転することが重要です。そして、ね、エンストと同じようにですね、急ブレーキ、特に低速 U ターンの時に急ブレーキがかけない。そして最後、意外とこれがもう一つのポイントです。
停車時に、ね、ハンドルを切らない、ハンドルから手を離さない、ね、そうすることで立ちこけのリスクは必ず減ると思います。皆さんもねトレイルをね、イメージしてバイクに乗るともっと安全で楽しいバイクライフになると思います。今日はですね、立ちこけの原因の一つにトレイルがあるということも解説させていただきました。ではまた次回お楽しみに。